ウェイトリフティングを楽しんでいるのは男性だけではないようです。最近では、ジムで女性がしゃがんだり、ベンチに座ったり、デッドリフトをしたりするのを目にする可能性があります。女性のウェイトリフターの動きは非常に確立されており、私たちは考えています。それは素晴らしいです。だからこそ、私たちは女性がフィットネスの旅をするのを助けるためにこれらのトレーニングルーチンをまとめました。数年前、ジムに足を踏み入れた場合、多くの場合、男性でいっぱいのウェイトルームと女性でいっぱいのカーディオルームが出迎えられますが、女性は一般的にウェイトに近づかないようにアドバイスされていました。ウェイトを持ち上げると、それらが巨大な彼女の獣に変わると誤って信じられていました。研究が行われ、常識が広まり始めたとき、人々は女性としてウェイトを持ち上げても、一晩でフレームに50ポンドの筋肉を追加することはないことを発見しました。実際、レジスタンストレーニングはより形の良い、より曲線的なものであることが分かりました。心臓だけで達成できるものよりもスリムで、より明確な体格。そのため、今日は女性が強くなり、引き締まるための5日間のトレーニングプランを検討します。あなたがより大きく、より強く、そしてより引き締まったものを探している女性なら、次のルーチンは完璧です。筋力トレーニングとも呼ばれるレジスタンストレーニングは、特に上半身にとって、あらゆるフィットネスルーチンに欠かせない要素です。また、一部の人から言われていることにもかかわらず、巨大で特大の膨らんだ筋肉は得られません。実際、腕、背中、胸、肩の筋肉を定期的に鍛えることは、上半身を強く保ち、筋肉を明確にするために不可欠です。女性の場合、筋力トレーニングのメリットは、引き締まった明確な筋肉をはるかに超えています。アイアンフィットパフォーマンスの創設者である MS、CSCS、ナズム CPT のレベッカ・ミラーによると、上半身に筋力をつけると、日常の作業が簡単になるだけでなく、骨粗鬆症を防ぎ、姿勢を改善するのにも役立ちます。そして最高の部分は、自宅で快適に筋力トレーニングを行うことができます。上半身の調子を整えるために、いつでもどこでもできる最高のエクササイズをいくつかまとめました。装置、入門自宅での筋力トレーニングはとても簡単です。必要な機器は次の通りです。エクササイズマット強度の異なるいくつかの抵抗バンド重量の異なる2、3セットのダンベル最初にウォームアップします。トレーニングのために体を準備する最も簡単で効果的な方法は、最初に循環を促進し、作業する筋肉をターゲットにするエクササイズを行うことによってウォームアップすることです。上半身のトレーニングの場合、これは腕の輪、風車、腕の振り、
脊椎の回転を行うことを意味する可能性があります。また、ウォーキングやジョギングなどの軽い有酸素運動を行うと、心拍数が上がり、血流が増える可能性があります。アメリカンカウンシル・オン・エクササイズによると、完全にウォームアップするのに平均8から12分かかります。ウォームアップしたら腕、背中、胸、肩の特定のエクササイズに集中できます。腕のエクササイズ1、ダンベルカールターゲット、上腕二頭筋両手にダンベルを持ち、腕を脇に置き、足を肩幅だけ離して立ったり座ったりします。肘を胴体に近づけ、ダンベルを回転させて手のひらが体に向くようにします。これが開始位置です。深呼吸をして息を吐くときは、上腕二頭筋を収縮させながらウェイトを上向きにカールさせます。カールの上部で一時停止してから、開始位置まで下げます。10から15回繰り返します。2、3セット行います。2、上腕三頭筋のキックバックターゲット。上腕三頭筋両手にダンベルを持ち、手のひらを向かい合わせに立ち、膝を少し曲げたままにします。背骨をまっすぐに保ち、胴体が床とほぼ平行になるように腰を前方にヒンジで固定します。コアを噛み合わせます。頭を背骨に合わせ、上腕を体に近づけ、前腕を前に曲げます。息を吐きながら、前腕を後ろに押して上腕三頭筋を噛み合わせ、肘をまっすぐにする間、上腕を動かさないでください。一時停止してから吸入し、開始位置に戻ります。10から15回繰り返します。2、3セット行います。3、上腕三頭筋のディップ頑丈な椅子に座り、腕を両脇に置き、足を床に平らに置きます。手のひらを下向きにして腰の横に置き、シートの前面をつかみます。シートを握りながら体を椅子から離します。膝を少し曲げ、前筋を床に浮かせ、腕を完全に伸ばして体重を支えます。肘が90度の角度になるまで、体を吸い込んで下げます。下部で一時停止し、息を吐き、次に体を開始位置まで押し上げ、上部で上腕三頭筋を圧迫します。10から15回繰り返します。2、3セット行います。ターゲット、背中、上腕二頭筋、上腕三頭筋、肩胸の高さで腕を前に出します。抵抗バンドを両手でしっかりと持ち、バンドが地面と平行になるようにします。両腕をまっすぐに持ちながら、バンドを胸の肩に引っ張って、